さあ今回も大乱闘トーナメントなんですが、なんかイベント来るらしいですね。キャラ限定のトーナメントらしいです。はい、こういうのあるといいよな。もしかしたらいずれね、エクササイズ大戦争とかがあるかもしれないわけですよ。健康的なキャラクターのみで大乱闘みたいなね。うん、使用できるキャラクターが制限されているぞみたいな。うん、ウィーフィットトレーナーしか使えないとかね。あとはヒゲ対決とかな。マリオと、ドクターマリオとルイージしか使えないみたいな、そういうのもあるかもしれない。そういうなんかあのキャラ縛りって一つの盛り上がるイベントの代表例だと思うんですね。ていうか今回ヒゲかよ。ドクターマリオくんはね、まあ前にも話したかもしれませんが、生放送中にあのドクターマリオの使い方を教えてくださいって言われまして、よし任せろ、俺が完璧に教えてやるよって言ったらボッコボコにされて、結構使うようになりました。練習のせいでな。うん、その時にビップ落ちしたんだよ。で、上げようと思ったんだけど全然上がらなくてな。というわけで乱闘でも勝てるってところをお見せするぜ。ちなみに復帰力がゲロ弱なので、あんまり前線には絡まない方がいいでしょうね。かといって、なんやあいつ遠くからカプセル投げてるだけやんけってなってしまったら、その人から一気に狙われてね、あげく横やりにも気をつけなきゃいけないってなったら地獄なので、程よく絡みには行きます。うい。ほらー、あの感じな、あの感じの立場にな。許されんぞ。ほい。お薬出しておきますね、お薬出しておきますね。手遅れだぜ、お前もう許さねえぜ。お前を手遅れにしてやる。怖い怖い怖い。ほい。よし、ヘイパスパス。怖い怖い。やめて、パスやめて。えいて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 て。おいおいおい、こいつら。こいつら。こんな奴らばっかりだぜ。油断したらずっとあれだ、誰かがサボるんだな。ありかよ。そう、働き者のアリの中にもサボってる人がいます。で、サボってるやつを全員駆逐したらみんな働くんだなと思ったら、その中でまた2割がサボりやがるんだな。チキショー、やめて。割とみんなあれですね、本気で勝ちにいってるからか展開が穏やかですね。よし、ライチュなかなか強い。頼むぜ。よしよし、ブームラン、うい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 、オッケー、捉えた。まだ生きてんのか。ういういマジ痛い。しかしこれでルキナの恨みを買ってしまった可能性が高い。キャッチされた。おやっべ、あぶね、助かった。投げの無敵で助かったな。うい、ルキナちゃんがこっちに突っ込んできてくるおかげでやりやすくはある。うい、よし、うってぇ、私がやられた。あと30秒。サドンは避けてぇな、サドンは避けてぇです。やべえ、あれ当たったら死ぬ、あれ当たったら死ぬって。オッケー。やべやべ、うい、えガノン邪魔しないで。無理か、やばいな。恨み買った状態でサドン入ったのまずいよ。ああ、躊躇なくこっち来たな、様子見てくれたらなって思って期待したんだけどな。もうガノンがこっち来た時点でな、右に逃げたら挟み撃ちになっちゃいますからね。難しいところです。ジャンプして最初から逃げるべきだったかもな。負けても、参加賞はもらえます。2戦目でございます。今回の私のキャラは、ファルコですね。私が使ってる姿をなかなか見かけないのではないか。ファルコ使えんの、全く使えない、大変やばい。焼き鳥不可避でしょうね。うわ、可愛いキャラしかいねえじゃん。私がちょっと場違いな感じしますね。
でもこれに勝てば私も萌えキャラになれるかもしれないぞ。頑張るぞ。ここか。パルコとかってまああんまり使われるの見てないですけど、それでもなんかやたらめったら上手い人が使えば、なんでこいつこんなに強いのに使われないんだろうって感覚に陥るキャラのような気がするぜ。よし、スターマソウ、うい、よし、あ、いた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 、怖い怖い怖い。よし、ここはバッチリ嫌がらせするぞ。いけ。こういうのは焦っちゃダメだぜ。あれ、敵がなんでこっちにいるの。あのワニちゃんはね、怖いのだ怖いのだ。あー、いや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 、こうなるからこうなるから。眠るはやばいからな、眠るはマジでやばいから。行くぜ。お邪魔します、突撃ヒュイーン。オッケー、一番恨み買いたくないやつ恨み買っちゃった感はある。すごい距離こっち来てるよ。でもビリになりたくないからと か、あの今は死にたくないという理由からこっち来ないでもらえると助かるんだがね、そううまくはいかんだろうが。やめて、攻めっ気ある、やばい、世界レベルがやばい。うるるるるる、ほっ、うれ、割れちゃう割れちゃう割れちゃう、ガード割れちゃう、危ない危ない。スイッチ踏んで、マグナムキラーがやばいよ。お、クマクマ超強い、うれ、こっちに行こうなんてひどいじゃないか。あー、ボム落ちちゃった、あそこにボンバーがあるのよ。えぐいことなってる、えぐいことなってる。よし、あの人たちが争ってる間に私はいい銃を使わせてもらおう。浮いた敵が出てきたら狙撃してやるぜ。さあ上がってこい、ボーンボーンボーン、フフフフフ、あ、やばいやばい、マスターボールがそこに。海洋側いかん、海洋側いかん、マジでいかん、逆転負けあるって。なぜ私を狙うんだい。お、こっち向け、オッケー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 、よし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 。あー、カービィ残ったか。でもこの人ストーン対応するから、怖え怖え、そっちの方がちょっと不利なんだよね。オッケー、よし、左の方が有利なんですよこのステージ、なぜか。うん、こっちは生きていられるんですが、向こうはカメラが寄ってきて生存できないんだよね。うん、私もあっち側行った時、なんでなんでなんでって言ってた。意味わかんねえよな、なんでこんな左が超有利なんだろう。待っとけばいいもんな。カービィみたいなふわふわキャラは着地も一苦労ですしね。というわけで、なんか勝ちました。サドン行っちゃったから、うん、我々が一番遅かったでしょうね。セミファイナル？おー、言って変わってクール対決ですか。しかし全員射撃持ちじゃん、陰キャか。陰キャ大決戦やん。うん、どいつもこいつもね、あの崖際で射撃を打つことに関しては天下一品の連中が集まってますね。しかしな、みんな火力あんだよな。ファルコだけだぜ情けない弾打つの。でもリフレクターがあるから、さっきの試合一回も使ってなかったけどね、今回は大いに活躍してもらうかも。よいしょ、よし、頼むから諦めてくんないかな。うい、味方を利用して攻撃する。やばい、これ反射通る。オッケー、通った、よしよし、いいよいいよ、いて、うお、痛いよ、よし、おい、おおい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 、なんでだよ、危ねえ危ねえ危ねえ、ちょっと、おい、よいしょ、
怖い怖い怖い。うわあ、足元足元蹴るからね、お行儀悪いからね。うらよいしょ、うらお返しじゃ。撃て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 、適当に撃て、割れ割れ。ああ壊された、あ怖い怖い怖い。よし危ねえ、避けた避けた。これすごい時間かかんだよね、撃つまで。はい撃てやべえってやべえってこれ。逃げるんじゃ、回復するんじゃ。うまたこっち。熱い熱い、焼き鳥は勘弁よ。ほっ、ほらオッケー、やべ、おいえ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 、ありがとうルフレ、助かった。おおオッケー、ペイパスパス。うら熱い痛い熱い熱い痛い熱い痛い。ここでやられたら私だけサドン行かなくて済むんだよ、つまり一人勝ち。うれ、よしよし、勝った勝った勝った、オッケーオッケーオッケー、なんか勝ってるぞ。よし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 、一人だけに捨て残してたので勝利。ゼクロムとレシラムからはやけに狙われてた気がするが、まあ気にしないぜ。もしかして1位を狙ってるのかな、あれ。そういう性質は詳しくないのですよ。なんだかんだ平らなステージばっかりやってるんで。お、ヒーローが集まった感じしますね。さて勝ちたいね。もうこれを逃したらファルコで優勝とかできないかもしれないし。はい、しかしまた射撃だよ。斧気をつけろよ。ピュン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 。さあこの時点で凌介さんの怒りは買ってしまった感がある。うい、うい、いていて、いてて、ボールボールボール、怖いんだよな。アンドルフおじさん、いてててて、お、メガンテしてる、メガンテしてる、怖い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 、あ怖い、いてててて、やべえ、めっちゃこっち飛んできてる、怖い怖い怖い、当たったら死ぬ。アンドロフォージさん結構持続するから嫌だね。いてて、なんでさこえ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 、まだ死にたくねえよな。おい、うら、なんで、危ねえ危ねえ、私巻き込まれた、危ねえ。もう 72% だよ、死ぬしかないじゃん。あ、ラッキーが、かといって目立って、逃げすぎたら逆効果なんだよね、こういうの。怖っ、よし取れなかった。ほらほらほら、くそ、やばい、あ、うら、いやあ、うし、チャンス、やばい、ルルって過ぎたし、過ぎたし、バラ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 、あー素通り、待って、置いてかないで、ちょっと待って、2対1なんで卑怯ですよ。いて、ああああ、死にたくない死にたくない。おらおらおら、オッケー、あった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 、うら、よし今です、ボンバー、
いやー拾ったつうかさっきのアシスト取った時が一番のチャンスだったんだよ。でも一瞬自分が取っちゃったからって勘違いして負けちゃったあのチャンスつかめないようじゃねえ、ダメですよ。うん、乱闘は運ゲーってのは確かにあるのかもしれませんが、それ以上によくよく見るとこうしとけば勝ってたよねっていう選択肢が実は無数にあるのですね。それが超絶わかりやすかったのが今回。あああそこで落ち着いてね、前投げじゃなくて上投げしとけばよかったのかな。知識量のなさも課題でした。はい、というわけでね、悪くないもんでしょ乱闘も。というわけで今回のトーナメントの録画に関してはね、今回で終わりだと思います。はい、いや楽しかった、ありがとうございました。